それでは両チームのスターティングメンバーです。ホームのジュビロ磐田です。ゴールキーパー三浦龍希、ディフェンスラインは3枚です。右から山本範道、大井健太郎、伊藤真希と、ボランチは遠藤と山本浩介、そして中盤の右ワイドな位置には鈴木優斗、左松本雅也は今日3試合ぶりの先発です。そしてシャドウの位置にはこちらも3試合ぶりの先発山田と、大津が入ってワントップの位置には J2 のトップスコアラー17得点のルキアンが入りました。一方アウェーの FC 琉球です。ゴールキーパーが若い猪瀬20歳です。6試合ぶりの先発となりました。ディフェンスラインは4枚です。右から上原、岡崎、金井、沼田、ボランチは富所と上里、そして中盤のトップ下の位置には3人が並びます。武田、池田、風間光也、ワントップの位置には6得点の阿部と入りました。サブのメンバーはご覧の通りです。ここはサポート松本、右足でクロス、ファーサイド山田落としてシュート打てるか、左足のシュートはブロックされた、ちょっと弱かった。遠藤に預けて右に一旦開きます。そして中に入れてきたルキアンの頭、ここは合いませんでした。まあ、一旦開いてからクロスという展開でしたが、キーパーの横には山田、そしてルキアン、鈴木優斗、さらには伊藤真希と183センチ180センチ台の選手が並びます。中央に入ってきたヘディングシュート、これは最後ルキアンに触れて枠の上でした。まあ、非常に、ね、これボールの質もいいですし、ルキアンのこう体の強さで自分の、ね、プレーエリア確保した中でのヘディングだったんですけどね、はい、少し、ね、ボール浮いてしまいましたね。かわして一旦下げて山本浩介を経由して遠藤です。大津左足クロス入れてきた、ゴール前ヘッドでクリアをする、シュート、松本のシュートはキーパー弾きました。キーパーもねよく弾きました。そうですね、このこぼれ球のところですよね。いやしっかりね、まあ、コース狙ってシュートでしたけどね、しっかりいい反応しましたね猪瀬ね。185センチの猪瀬、このセカンドボールに松本反応したんですが、ナイトゲーム9月最後のゲームになりますが、岩谷選手そのシュートを狙った、これはカットしました。まあ、しっかりとねこう合ってますからね。風間光也左へ開いて沼田のクロス、ヘディング落としたところ、シュートはまだ打てない、武田キープしている、そして池田下げて上里シュート、上里のシュートはバーの上、そして遠藤です。一旦返して武田がついています。松本、前半は松本、大津左サイドがかなりシュートを狙った、山並みのボール、ルキアンの頭、ゴール前決めた、先制ゴールは岩田、鈴木優斗のゴールです。立ち上がり鈴木、セットプレーから見事にゴールを決めました。さあ今のシーンです。まあ、非常に、ね、こう高さのところも、ね、いいボールでしたし、ルキアンの折り返しのところから鈴木ですよね。まあ、ここでルキアンのねこの高さですね、そして鈴木のこの強さですよね、はい、粘り強くゴールに向かってきましたね。非常にこう岩田らしいこうセットプレーからの得点でしたね。ようやく先取点がありました岩田。カットした左のサイドバックの沼田、富所に預けて縦に入れた、ワンタッチでつないでいく風間光也、いい形でボールが出た、武田ヘディングシュート、武田のヘッドはキーパー正面でした。遠藤です。ルキアンがちょっと下がってきました。左サイド松本抜けていく、そして金子ボックスの中に入った、中央ルキアンの足元決めた、ルキアン18点目、岩田2点目入れました、2対0、 J2 トップスコアラー見事に今シーズン18点目を入れました。欲しかった追加点、
いやこの松本とこの金子の連携のとこですよね、非常に良かったですよね、はい。まあ、松本正也が、ね、裏走ったことによってこっちのスペースが空きましたよね、右足のスペースがね、その中でルキアの動き出しも良かったですしね、非常にこう最後のラストパスの精度も非常に素晴らしかったですね。見事に今喜び合っているアシストの金子、そして清武、池田、清武かわしていく、左足のシュート、武田のシュートは外れていきました。鈴木優斗、そしてルキアンのゴール、このまま無失点で終われば3試合ぶりの無失点勝利ですが、ここでタイムアップ。ジュビロ磐田、上位対決を制してホームでは3試合ぶりの勝利です。2対0、無失点勝利も3試合ぶり、磐田が琉球を破って勝ち点66へと伸ばしました。一方琉球ですが J1 昇格に向けて痛い4連敗、これで9月は勝利なしで終わりました。